にちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はハワイ語にちょっと慣れてきたかなという方にぜひおすすめしたいハワイ語の読み物をご紹介したいと思います。この表紙を見てあっと思われた方もおられるんじゃないかなと思うんですけれども、アリス・イン・ワンダーランド、不思議の国のアリスのハワイ語版があるんですね。まずタイトルを見てみますと、ナーハナクパナハアレカマカアイナカマハオ。このマカアイナカマハオ、ここのところがインワンダーランドにあたるところなんですね。カマハオ、これが驚くべきアイナ、場所。このマーが場所を表すマーですね。そしてナーハナクパナハ、クパナハはストレンジ、奇妙なって感じですね。アレカアレカが体験した不思議なナーハナ経験の数々。アリス・イン・ワンダーランドをハワイ語に訳すとこんな表現になったりするんですね。このタイトルだけでも結構ハワイ語を知る手がかりになるなぁと思うんですけれども、少し物語がどんな風に訳されているのか見てみたいと思います。まず一章のタイトルはこんな風に訳されています。イラルオカルアラーパキ。ラーパキはラビットのハワイ語読みです。カルアは穴。なので、カルアラーパキで、うさぎの穴ですよね。おは何々の、うさぎの穴のイラル。下ですね。その、うさぎの穴から地下の世界に潜っていく。そんなアリスの冒険の始まりがこんな風に訳されています。物語の始まりのところではアリスがお姉さんと一緒に読書してるんですよね。で、アリスは挿しも何にもない本をつまらないなと思って眺めていたところ、時計を持ったウサギがやってくる。何かブツブツ言いながらウサギが走り抜けていくんですけども、そのウサギのセリフはこんな風に訳されています。アウェホイエロヒロアバウ。アウェホイエ、ここのところはやばい、どうしようって感じですよね。焦ってるんですね、ウサギが。ロヒロアバウ。ロヒは遅れる。ロアはその遅れることを強調してるんですね。すごく遅れると。バウ、私ですね。この絵はこれからの可能性を表す絵です。しまった、遅れそうだとウサギが焦ってるわけですね。そんなウサギに誘われてアリスがイラロ、地下の世界に潜っていくわけですけども、そしていろんな不思議なものに出会うんですよね。その一つにはこんなことが書かれていました。いのいあう。先ほどのうさぎの言葉にも使われていた絵と同じなんですけれども、犬は飲む、いあう、私を飲みなさいと。テーブルの上に置いてあった小さな瓶にこんなことが書いてあったんですね。ここのところには、おえ、あなたに対して言ってるそのおえが省略されています。犬おえいあうっていうと、あなたに対して飲みなさいと指示している、命令していることがはっきりするんですけれども、この声は省略されることも多いです。そしてこの小瓶に入った液体を飲んでアリスは大きくなったり小さくなったりするわけですよね。あらゆる困難にアリスは出会うわけですけれども、最後のところで目が覚めるんですね。実はそれは全部夢だったと。これは最後のところでお姉さんにアリスが起こされるところなんですけれども、そのお姉さんの
セリフです。あらまいおえ、あれか。おえ、あなたに対して、あらは起きるですよね。あらまい、あらまいおえ、起きなさいと呼びかけてるんですね、アリスに対して。ロイヒロはほい。ロイヒっていうのは長いですね。ロアで強めてて、長すぎるわよ。何が長すぎるのか。こうヒヤムエ。こうはあなたの、ヒヤムエは眠るということなので、あなたの眠りは長すぎると。ちょっとお昼寝が長すぎるわよと。お姉さんの言葉で目が覚めて、全て夢だったということがわかる。そんなアリス・イン・ワンダーランドなんですけれども、大体ストーリーはご存知の方が多いと思うので、何が書いてあるかは大体想像がつく。そして英語版を割と忠実にハワイ語に訳してあるので、英語版と照らし合わせて読むことが可能なんですね。メレのハワイ語と違ってストーリーがあらかじめ分かっているっていうところで読みやすいと思います。そして何より教科書のハワイ語よりも断然面白いと思うんですよね。ところどころに挿絵も入ってたりしますので、ぜひ挑戦していただきたいかなと思います。メレーのためのハワイ語ミニ講座終わります。